4月16日、城受け取りの目付、江戸表より赤穂へ到着。直ちに蔵之助は浅野家再興を願い出る。その日、隼人と金助が領内へ運び入れた三丁の鉄砲は、安兵衛たちの働きにより蔵之助の手に渡った。18日、城受け取りの正使、脇坂淡路守が軍勢を従えて赤穂へ入る。その夜、蔵之助は住櫓で殿の亡霊に会った。していた奴らとうとう探し出すことができなかったな。ああ残念だ。まだこの箱に潜んでいるに違いないな。しかしあの軍勢ではいかに奴らでも手が出せぬのではありませぬか。武兵、ご苦労だな。おいで様、今夜限りでお別れいたさねばならぬ。生きていればまた会える。達者で長生きしろ。はい。見回りご苦労、しっかり頼みますぞ。亡き殿への最後のご奉公じゃ。はっ。江茂七、そなた日頃のけなげな働きぶり、あの世で親父殿が喜んでおられるぞ。はい。この柱、すべてわしらの、いや、浅野家に仕えた先祖代々の思いに染み込んでおるのじゃ。宗右衛門様、とうとうこのお城も今夜限りでござりまするな。亡き殿が、あそこに座っておられたお姿、今も目に見えるようでございます。受け取りの脇坂淡路の神様をお迎えせねばならぬとは。赤穂は事を起こすような愚かな真似はいたすまいが。は。万一に備えまして赤穂の隣国はすべて軍勢を配備いたしております。まず岡山城主松平伊予の神様、赤穂より七里の国境に兵600を配備されております。瀬戸の海を隔てた対岸、高松城主松平佐野木の神様は氷船800艘をもって海上を警戒。なお
姫路の本田様、鳥取の池田様も一旦事を起こらば阿公へ攻め込む体制整うております。その心配はあるまい。亡き匠守殿が最も信頼されていた城代家老、思慮深き蔵之助がおるのじゃ。は、蔵之助は肝の据わった男、噂のごとき昼安頓などではござりません。私ども阿公領内は騒然といたしおるものと参りましたところ、蔵之助の裁量により町人領主百姓皆常に変わらぬ暮らしぶり、領内は平穏に収まっておりました。蔵之助は直ちに吉良上野介の処分、浅野家の再興を願い出ましてございまする。さようか。この度の片手落ちなお上のご裁断に対し黙って引き下がる蔵之助とは思うておらぬが、匠の神殿がご切腹以来早一月、明朝は城明け渡し、最後の夜を蔵之助はじめ皆の者どのような思いで過ごすことか。鉄砲109丁、一両玉2000、火薬250貫、竹ひなは1000筋、長い槍100本、塗り弓50丁。ご城代、まだお調べでございましたか。いや、これは明朝開城の際に差し出す目録、手落ちがあってはならぬと再度お調べになっておられるのでな。さようでございますか。皆の者も手分けをして念には念を入れて見回りをいたしております。ようやってくれますの。はっ。ご城代の申された通り、見事城を明け渡すのだ。亡き御友のためにも浅野家の恥を探してはならぬと頑張っております。いや、遅うなりました。おお、十内殿、日夜お目付お代官のご接待ご苦労に存じます。いやいや、今宵はこの城で最後の夜、早押しに戻って皆様と共に一夜を過ごしたいと思いましたが、荒木様が。お目付けは何か。いいえ、お褒めに預かりましてな。お褒めに。今日城内の下見分をなされた荒木様、大層感じられたご様子。まず帳簿目録の精密なこと、城内をくまなく整頓されていたこと、よくぞ短い間にここまでになされたと、何から何までお気に召されたと申し、早速淡路の神様にご報告されるよしにございます。それから浅野の領民の作法の良さにことのほか感じられ、我がことのように喜ばれました。太夫、いかほどに喜ばれようとも、明日はこの城を明け渡さねばなりません。わちは胸が詰まっての。殿ご切腹以来追われるようなこの一括月でござりました。短くもあり長くもあり、刃を突き立てられる思いであったが、最後の夜を迎えてしまった。殿は、亡き殿の思いはこの城内をさまようておいでじゃ。恐ろしい。
いいえ、とてもいい夢です。でもお亡くなりになったんですよ、父上が。それは逆夢です。逆夢？死ぬ夢を見るというのは長生きすることなのです。本当？本当ですとも。よかった。じゃあ父上は長生きなさいますね。心配はいりません。父上はお元気でお城で働いておいでです。熱もだいぶ下がりました。何も心配しないでゆっくりお休み。戻りました。お帰りなさい。お父様のお加減は？もう大丈夫です。おかわいそうに立ち退き騒ぎでお疲れが出たのでございましょう。あの子は感じやすいので、家を追われたこと、兵助殿の自害、お城の明け渡し、思いもかけぬことばかりですっかり心を痛めたのでしょう。母上、見てまいりました。たくさんの軍勢です。まるで獲物を狙うように城を取り巻いているのです。悔しくてなりません。腹立たしいやら情けないやら、とても見ておられませんでした。牢城しておりましたら、あの軍勢にひとたまりもなく踏み潰されて皆殺しになったことでございましょう。力、そのように不吉なお話おやめなさい。はい、今ただ何事もなく明け私が済むことを祈るばかりです。さようでございます。ご城内の皆様方はまんじりともなさらず、最後の一夜をお過ごしであろう。父上はどうなされておいでか。よいか、明朝城明け渡しの際、それぞれが受け持つ場所を今一度確かめよう。おお、三の丸大手門は磯貝十郎左衛門以下五名、小頭一名、足軽二名。心得ております。この大手門より城受け取りの正使脇坂淡路の神様がご入城なさる。ただいま大手門外一丁のところに脇坂軍は待機いたしておる。次に塩屋口門、ここは福祉木下肥後の神様がご入城なさる。ここもまた門外一丁のところに木下軍が布陣しておる。木下肥後の神の家臣田中又之丞相手いたすぞ。出てこい。出てこる出てこる。頼む。出てきたな。木下の一帯が塩屋口の門前に？はい、約定を破り門前に押し寄せたのが。けしからん。明朝開城の刻限まで門前一丁以内に軍勢は近寄らぬという取り決めではないか。無
バカにしおって。木下軍は御門前で我ら浅野の家臣を足玉に罵っておりまする。まだどうも許せん。では破り、御門前に参っておりまする。足様に罵られ引き下がれません。赤穂藩士の面目が立たぬではございませんか。直ちに門前より立ち去るよう申し渡すべきです。さもなければ軍勢に恐れをなした腰抜けとますます笑い者になりまするぞ。直ちに退去を見られるべきです。ご冗談ご冗談ご冗談心静かにあの罵倒を聞くのだ。手を上げて逃げ出すのか。我らと一戦を交える機会はないのか。命が惜しいのか。あの者たちは侍の恥だ。門前にてわめき立てるなど侍のなすべきことではない。悪を罵りながら己の恥、木下家の恥を天下にさらす大たわけ。今あの者たちに立ち向かえば我らもまたたわけ者となり浅野家の恥をさらすことになるとは思わんのか。捨ておけ。愚か者に何を言うても拉致はあかん。果実申した通り、見事城を明け渡すことこそ大事。ここで事を起こしては我らが望みは無になる。あのたわけ者のために無にしてよいのか。殿のご無念を忘れてよいのか。泣くも笑うも明朝宇野国開城。お引きくだされ。泣いておられましょう。我らは明朝この城を立ち去る。杉氏春秋の思い出が去来して惜別の情ひとしおでござる。再び帰りこの赤穂の城心を昨日お別れ召され心ゆくまでお泣きなされ。ご城代、申し上げます。ただいま領民たちが脇坂淡路の神様のお許しをいただき最後のお別れに参りましたと大手門前に集まっておりますが、いかがいたしましょう。ご城代様だ。ご城代様、ご城代様、ご城代様。おいし、チキチキに出てきたぞ。ご城代様、ご城代様、ご城代様。よう別れに来てくだされた。とんでもございません。ご城代様がわざわざお別れにおいでくださるとは思いもかかぬこと、もったいのございます。よくお越しくださいました。お殿様はお気の毒でございました。もご家来の皆様もお気の毒で。どうぞ明日は
後ろを明け渡してございます。何と申し上げて言うやら、言葉もねえだ。せめて一言お礼を申したって、みんな参りました。家の大事に俺たち町の百姓藩札を金に変えていただけねえもので、泣きの涙でこすぎました。それが六部替というありがたいお計らい、地獄に仏とはこのことでごぜや。お情け深いお殿様だったり、ご城代様も俺たちに情けをかけてくだすったんでございましょう。明日から私たちは浅野様の領民で亡くなるのは悲しゅうございます。浅野様のご恩は一生お世話いたします。ありがとうございました。ありがとうございました。よう言うてくれました。これで亡き殿も浮かばれました。この大石も救われました。平野氏、この通りでござる。ご城代様、酒酒もほどほどにしなさい。大石は怪しい奴に選んだろうな。そうだろうな。しかし遠くから出会ったが、あの大石の澄んだ目で静かに見つめられていると、なんか悪いことしているような気分になったな。しかし悪を言い嫌なものを見に来ちまったな。高見の見物じゃなかったのかい。そうよ。一つの藩が潰れるってのはどんなものかとね。だが考えているよりずっと悲惨だ。こんなものは面白半分に見るもんじゃねえ。何百人の侍と一族が路頭に迷う。御徒長屋の高木兵助って侍の違い、足は今でも目に焼き付いてるぜ。はあ、うんざりだ。侍なんてのがあるからこんなことが起きるんだ。潰れりゃいいんだい。日本国中の藩が潰れて侍がなくなりゃいいんだい。本気で怒ってるのかい。腹立っちゃいけねえのかい。お前さん、侍を捨てたと言いながらまだ捨てきれちゃいないな。大泥棒でも根は侍だ。侍のために本気で腹を立てている。阿公が潰れることがお前さんにとって人事じゃないんだ。この修羅場をくぐって俺は強くなれた。知っての通り普請奉行だった父は、高賀材木倉本のために役務不行き届きで切腹、母も自害した。要すね、恨み、命を粗末にしてきた俺だったが、今では己の命が愛おしくなった。阿公へ来ていろんなものを見たからだ。俺は千坂兵部から生きがいとして大石という男を与えられた。しかし今はっきりと大石は俺にとって生きがいとなったような気がする。生きがいに？
そうだ、大石ってな、何が何だかそこの試練、つかみどころのね、そう、海坊主みてえな男だ。だから面白い。わからないから面白いのだ。大石ならばこの太平の世に主君のために命を懸けるかもしれん。いや、そんな馬鹿げたことはしないかもしれん。だが何をするかわからん。だからこそ俺は大石という男を最後までこの目で見届けたいんだ。あっしも見届けますぜ。大石のしぶとさは面白い。あの海坊主、大泥棒になれる素質があるな。何の勘のと理屈をつけたって、己のために他人様を陥れるお役目を買って出てるんだもの。汚い、汚い、みんなも汚い、私も汚い。お勢さん、だからってやめるわけにはいきませんけどね。いっそ侍なんぞなければいいんだ。お前さん、侍の娘じゃなかったのかい。私は我慢のヤクザな女、買いかぶらないでくださいまし。侍の娘だなんて。こんなお役目、幸せでまともな暮らしをしてる人は引き受けやしませんよね。私はこのお役目が好きなんだ。好きでやってるのさ。母上、はけてまいりました。いよいよ城明け渡しの朝が参りました。14年4月19日、宇野国家。会場を告げる太鼓は朝の大気を揺るがして悪行になり響いた。
ついに悪を開城。大手門は根付荒木十左衛門の先導により城受け取りの正史脇坂淡路の神が入城した。木下肥後守は目付榊原宗家の先導により塩屋口門より入城した。ただいま浅野家より提出の文書引き渡しは終了いたしました。これにて城受け取りの儀滞りなく相済みましてございまする。めでたい城受け渡しが済み安堵いたしましたの。蔵之助、お役目ご苦労であった。本日何事もなく赤穂城を明け渡しできましたこと、これ皆家臣一同の力添えによるものでござります。見事な城明け渡しじゃ。亡き匠の神殿も戦火において皆の苦労をねぎらわれておるであろう。最後に申したき儀があれば何なりと申すがよい。はあ、恐れながら申しまする。朝の大学をもってお家最高の儀果実お目付様へ願い入れましたる次第、お聞き及びとは存じまするが、なお無礼をも顧みず再度申し上げまする。皆様方のお取りなしをもって大学御斜面の上はご奉公できまするよう願えますれば、家中一等の喜び、これに勝るものはござりませぬ。何とぞ
何とぞおとりなしのほど願わしゅう存じまする。蔵之助、その方の申すこと最も至極、目付とも計りご老中に申し上げるといたそう。ありがたきお言葉、何とぞお願い申し上げまする。相分かった。生前匠守殿は美しい赤穂の眺めを隅櫓より一目見せたいと申されておった。蔵之助、案内いたせ。はあ。美しい眺めじゃ。亡き殿は朝な夕なここにお立ちでござりました。匠守殿はまことに潔癖なお人柄であった。すべてが舞内で片付けられる風潮を嘆いておられた。それは皆生類憐れみの霊という悪法で、人間が犬以下に扱われている狂ったご政治向きのためじゃと厳しく申されたことが忘れられぬ。だがあの小助之助は気ぐらいが高く傲慢不遜、その上強欲、舞内の多少でその人への態度を変えると言われる老人じゃ。匠守殿の任情は短慮ではない、やむにやまれぬ人情。康介の助を打ち損じられたご無念、いかばかりであったか。何という定めであろうか。確か七年前、備中松山城へ城受け取りの正使として赴かれたのは匠守殿であったの。さようでござりまする。手前もお供いたしました。城を明け渡す身になるとは心中察し入るぞ。蔵之助、世に仕えぬか。淡路の神様、そちが気に入った。このまま漏らせとうはない。どうじゃ、世のもとへ参らぬか。ありがたきお言葉、もったいのうござります。仕えてくれるか。お許しくださりませ。他家への仕官はいたしません。亡き殿と共に蔵之助四十四年の生涯をこの城に閉じ込めまする。今後はただ一筋、殿のご冥福を祈って暮らしとうござりまする。蔵之助、何とぞお許しくださりませ。さすが匠守殿が最も信じられた男よの。お家最高の儀、力添えいたすぞ。ありがたき幸せに存じます。再び会うことはあるまい。蔵之助、堅固で暮らせ。Thank you.
でない。我らの新しい門出ではないか。殿の御前に城明け渡しのご報告をいたそう。科学寺へ参るのだ。さあ。この知れないヒルアンドン、泣かせてやりたいね。大石に惚れたか。惚れたのはそっちでしょ。相手に不足はねえやな。手門を去る時が新しい門出。蔵之介は泣いてはいられなかった。この先の道のりは暗く重いのだ。だが歩まねばならぬ。何としてもお父さんを侍にしてみせる。お父を侍に。もし誰かが大石を、それは上杉家がやらせたと世間は取る。赤穂城を明け渡すことでお父様はありったけの力を吐き出しておしまいになったのです。浅野家断絶の事件は多くの人々の運命を変えた。それは赤穂の人間だけでなく、お仙にも上野介にも小林平七にも、そして草加兵部にとっても大きな問題であった。草加兵部の目はさらに鋭く大石蔵之介の上に注がれ、隼人たちも大石の官運のある小崎村に潜入するのであった。赤穂浪士第14回、またたびにご期待ください。